こんにちは。今日は2024年5月29日水曜日です。 JR 常磐線土浦駅にやってきました。本日はね、常磐線で大減便されました特別快速にね乗っていきたいと思っております。まずはね、出発のおよそ15分ほど前、9時44分に先行の普通列車上野駅が発車です。常磐線の普通列車、この中距離電車青色の車両にはね、すべてインカレテグリーン車がね2両連結されています。土浦から先、品川方面ではね、15両編成の運転が可能となっていますが、この列車はね、10両編成のようです。そして今度はね、9時50分頃、日立6号がね、通過をしていきます。ここでね、特急の通過待ちをしていくことで、土浦、上野間のね、所要時間短縮に一役買っているものと思われます。勝田市勝のね、電車からの接続を取り、電車はね、まもなく発車となります。この電車は上野東京ライン東海道線直通特別快速品川行きです。 This is 上野東京。時刻は10時ちょうど、電車は時刻通り土浦駅を発車です。この先ね、上野方面に進んでいきますが、途中のね、取手駅までは各駅に停まることになります。取手からね、いよいよ通過運転が始まります。 JR 東日本をご利用くださいまして、ありがとうございます。この電車は上野東京ライン東海道線直通特別快速品川行きです。停車駅は取手までの各駅と上野、東京、新橋、品川です。現在乗車していますこの常磐線の特別快速、こちらはね、つくばエクスプレスが、ね、開業したことによる、ね、対抗として2005年7月9日にねデビューしました。特別快速最大の特徴はね、そのスピード。首都圏の JR 線で唯一時速130km という普通列車でも行います。このようにね、通常の近距離列車でありますね、時速 120km 最高時速をね軽く超えていきます。まずはね、荒川沖駅に停車します。この辺りはね、朝一部特急のね、時和号が停車するような駅でもあります。真ん中にね、一時的に電車を止めておくことのできる中線がありますがね、どうやら線路がもうね錆びてしまっているので、現在ではね、おそらくはね使っていないのかなと思われます。次に停車する日立野宿駅、こちら常磐線で2番目に新しい駅となっていますがね、実はこの駅はね、今から40年ほど前にも一度存在し、そして廃止された駅でもあります。もともとこの場所には万博中央駅というものがおよそ40年前に臨時駅としてね、半年間だけね設置されていました。万博予想のためにね、当然開かれたね臨時駅だったわけで、万博が終わりますとね、すぐに、それがね廃止されてしまいました。その後1998年にね、改めて正式な駅としてこの日立野宿駅が待機線を兼ねましたな、ね、2面4線の大きな駅でね、再びその同じ場所にね開業することになりました。反対側ね、時は55号です。常磐線ではね、特急列車が頻繁に運転されていまして、終日30分間隔での運転です。おそらくね、並行する新幹線がねないっていうのがね一番大きな要因でしょう。品川からね、水戸、いわき方面、さらにはね一部仙台まで足を伸ばします。次の宿駅でもね、真ん中、中線がありそうなね大きなスペースが空いています。おそらくは貨物電車のね、減便などによりね使わなくなった場所なのではないかなと思われます。一大に大きなね一つの駅、牛久に到着です。牛久はね、以前まで運転されていた通勤快速のね停車駅にも組み込まれていました。
現在走行している龍ヶ崎市から牛久までの区間は、この特別快速に限らず普通列車や特急列車のレコボ全ての列車がね、最高速130キロに近い時速125キロほどを、ね、出して走行します。この銅像山踏切がね、その高速通過の名所ということでね、鉄道ファンやね、鉄の方などにね、かなり知られているスポットでもあります。長い直線がね、続いているっていうのもね、常磐線の一つの特徴です。大きなカーブがね、あまり多くありません。ですからね、次の龍ヶ崎市駅はね、かなり、ホームがね、カーブしていましてね、終日駅員さんがホームでね、立ち番を行うような駅でもあります。この龍ヶ崎市駅はですね、2020年3月14日の大学で生でね、さぬき駅からね、改称されました。どうもね、なんかたぬき駅に来るとかね、そういったね、声が一部あったようでね、それでね、変更されました。なおね、この関東鉄道龍ヶ崎線とね、接続していますが、関東鉄道龍ヶ崎線もね、終点には龍ヶ崎駅というのがあります。それがね、ありますのでね、龍ヶ崎駅ではなくね、龍ヶ崎市駅というふうなね、命名方法だったのでしょう。なおね、関東鉄道の方は現在もね、さぬき駅ということで営業しています。このね、一両編成の車両が龍ヶ崎市駅とね、さぬき駅を往復しています。この車両もかなり面白いんですよね。またね、いずれね、機会があれば紹介しようと思っております。電車はね、藤代駅です。この区間を出ますとね、次の戸入駅までにね、架線を流れる電気のね、種類が変わります。ここまではね、交流2万ボルト 50Hz でしたがね、ここから先は直流1500ボルトにね、変更となります。さあ見えてきました。こちらがね、デッドセクションと呼ばれるものです。まずはね、自然区間、つまりね、電気が流れていない区間にね、入ります。この区間をね、走っている間はね、一切の加速はできません。またね、現在はね、車内にね、搭載されました蓄電池が来ましてね、冷房用電源などをね、動かしています。この辺りでね、非常停止などしてしまいますとね、かなり復旧が大変です。もう少しでね、変わると思います。さあ、今ね、もう一本架線がやってきました。こちらがね、直流1500ボルトの架線です。これにてね、切り替えの区間がね、一応完了したということになります。先ほどと比べましてね、架線柱の形がね、変わったというのがね、一つ大きなね、見分け方かなと思います。ちなみにね、あそこの部分がね、右側赤色のところになっていますとね、電源が入っていない、つまりね、切り替え区間に入っているというね、あら、証しになります。まもなく鳥線、あちらからやってきましたのはね、特急日立7号ですね。昔ね、常磐線で走っていた特急のね、福岡塗装のね、オレンジ色ですね。あの日立7号は確かね、品川4区間でね、最も速い電車だったかなと思います。さあ、取手駅ではね、すでに始発のね、快速電車が待機しています。これより先はね、直流電化ということでね、電車の本数も一気に増えます。またね、高直流電車に比べて直流電車はね、1両あたりの接続費が安いということでね、いい231系の通勤型車両も使われます。10時27分、電車はね、帝国通り取手駅を発車です。これより先、千葉県を経由しましてね、東京都に向かいます。これから先の途中停車駅は、柏、松戸、北千住、日暮里、そして上野ということでね、停車駅はかなり絞られています。またこれより先は複々線区間となっていまして、各駅停車と、快速、特急、貨物列車がね、走行する線路はね、完全に分けられています。この利根川橋梁を渡りますとね、電車は茨城県からね、千葉県に入ります。千葉県に入りますこの緑色のね、快速電車というものがね、走行できるようになります。今現在私たちが乗っている青色の電車はね、高直流電車といいまして、砦を越えてさらにもっと奥、水戸の方まで行きます。ですがね、あの緑色の快速電車は砦までのね、直流1500ボルトにまでしか対応していませんのでね、すべて砦発着またはね、成田線に直通する電車に入るということになります。さあ、最初の通過駅が見えてきました。まずはね、天王台駅を通過です。もともとこの天王台駅はね、観光船のみホームが設置される予定でしたがね、住民などのね、熱い要請等もありましてね、快速電車にも、ホームが設置され、通常の快速電車はね、砦阿鼻子間は各駅に止まることになりました。そしてね、右手に見ますが、松戸車両センター阿鼻子発車とですね、阿鼻子駅のね、拠点にしています成田線などの車両がね、ここで留置されています。そして奥にね、湘南色のね、赤と、そしてオレンジとね、緑色の電車が出ています。どうやらね、車輪を滑らかにする作業を行っていたようです。
あの作業がね、どうもいつもね、アビコで行われていましたね。なので、たまにね、湘南色のね、オレンジと緑色の車両がね、この常磐線を走ることがあります。上からやってきたのは、成田線、アビコ支線ですね。そしてね、唐揚げそばで有名な駅、アビコ通過です。成田線の乗り換え需要はね、そこまでない、それよりはね、土浦方面からのね、乗り換え需要、つくばエクスプレスのね、対抗をね、意識したらね、停車駅設定になってるかなと思われます。また、平日日中時間帯、そしてね、土休日におきましては、アビコ取出間観光電車のね、運転はね、一本も行われません。観光線確認いたしますね。まあね、快速電車がアビコから取出まで各駅止まりますのでね、ラッシュ時間帯等以外はね、そこまでのね、需要はないと踏んでるかなと思われます。電車ね、特急日立号、そしてね、常磐号のね、全列車が止まります、柏駅に到着です。日立号は朝の仙台駅だけ停車します。やってきましたのがね、東武野田線のね、最高山、松前型ですね。2025年以降のね、模型がね、発表されています。6両編成ですね。東武野田線もね、5両編成までね、短縮されるということでね、果たしてこの数はいかほどにっていうことでしょう。柏駅に停車している全ての東武野田線がね、松前型っていうね、一番クリシャルでした。これはね、現在なかなか見れない光景だと思いますよ。東武野田線はね、大宮駅から船橋駅を結ぶ路線でね、この柏駅でね、もともとのね、できた経緯が違いますからね、スイッチバックをすることになっています。なのでね、基本的にこの柏駅で運転決定も分かれています。さあ、電車はなおもね、南に南下していきます。次に通過します南柏駅、制限110キロ、またはね、特急列車は130キロと書かれています。この南柏駅はね、特急列車の高速通過の名所として、鉄道ファンにね、大変人気の駅でありましてね、日立号やね、さらにこの特別快速などのね、高速通過のシーンがね、たくさん YouTube 上にもね、動画がアップされています。さあね、快速線の間からね、一本線路が分岐してね、上がっていきます。こちらね、武蔵野線の北小金線と呼ばれるものですね。この先に このね、線路を行きますとね、武蔵野線の線路にね、合流することができます。武蔵野線はね、もともと貨物線として建設されましたのでね、このような設備がね、至る箇所にね、置かれています。そしてね、新松戸駅です。普通のお客さんはね、こちらで武蔵野線に乗り換えることになります。またこのすぐ近くにね、流鉄線のね、高野駅というものがありましてね、その駅は流鉄線流山鉄道で最もね、利用者数の多い駅となっているようです。そしてね、また線路が一本できました。まあ先ほどと同じですね、武蔵野線の今度はね、馬橋線と呼ばれるものです。こちらもね、貨物列車を通るためにね、設置されていまして、以前はね、カシオペア機構号がね、上野発長野駅として運行される際にね、この線路を通ったことがあるようです。そして馬橋駅ですね、流山鉄道線との、ね、乗り換え駅ともなっている駅です。ただし最近はね、利用者数がかなり減少傾向にあるようです。続いて止まりますのはね、松戸駅ですね。千葉県でもね、かなり大きな、ね、駅の一つです。ここではね、神経線線と、ね、乗り換えることができます。ちょうどね、この地下鉄線のね、今車両が隠されていますが、ピンクとね、白の車両、2025年以降にね、親会社の京成電鉄に、ね、合併されることがね、決定しています。松戸駅はね、観光線と快速列車がね、対面乗り換えがね、できるようになっています。またね、常磐線千葉県内のね、最後の駅ともなっております。次の金町からは東京都に入ります。ここまではね、太平洋側、海側に近い方の、ね、観光船が走ってきましたがね、ここから先、順序がね、逆転になります。今度は快速船側がね、山側、失礼、太平洋側にね、面していくことになります。まあね、ここまで来るとね、太平洋かどっち側とかはね、分かりづらいんですけどね、一応ね、こちらがね、海側ということになります。そして電車はね、江戸川を渡ります。もともとは利根川だったね、流れのところですね。千葉県からね、東京都に入ります。東京都内最初の通過駅は金町駅ですね。東京都葛飾区に位置しています。
なお、この列車はね、途中葛飾区のように止まらずね、次は足立区北千住駅がね、停車駅となっております。そしてこちらがね、最後の常磐観光線の駅、亀有駅を通過です。常磐観光線でもね、徐々にね、ホームドアの設置がね、進められています。快速線はね、まだ行きと行きもね、設置されていないですね。列車は大きく右にカーブを動きます。そしてその先にありますのがね、JR 失礼、常磐観光線と地下鉄千代田線の乗り換え地点、綾瀬駅です。この綾瀬駅もね、高速通過の名称ということで、このように撮ってみたんですけどね、やはり早くね、通過したというのが分かります。綾瀬駅から先ね、観光線はね、地下鉄千代田線に切り替わっています。そしてね、あちらは東武スカイツリーラインですね。いよいよ北千住駅にね、集まるね、鉄道がね、見えてきました。左手から上がってきましたのは、つくばエクスプレス線ですね。つくば秋葉原間を結ぶね、この常磐線のね、まさに競合ともいる区間であります。そしてね、3線並びまして荒川を渡ります。北千住駅はね、常磐観光線だけではなくね、地下鉄のが乗る線が2線、さらにはね、東武スカイツリーライン、つくばエクスプレスも乗り入れるね、一大ターミナル駅です。あちらね、東急電都市線直通します5線型車両ですね。そしてね、ここで北千住駅の発車メロディーをお聴きください。いかがでしたでしょうか。後にも先にもね、この発車メロディーが採用されているのはね、北千住駅のみとなります。当時のね、北千住駅の駅長さんがですね、東北新幹線のメロディー等のね、アレンジしてこの曲がね、作られたと言われております。あちらはね、先ほど土浦駅で先行していた9時44分発にね、土浦を発車していました普通列車上野駅です。ここで追い抜きました。この先もね、南千住駅の手前まで地下鉄日比谷線、つくばエクスプレス線、そしてね、常磐線のね、3線がね、横並びで並走していきます。そして上に見ましたのは京成押上線です。南千住駅はね、北千住駅に比べますとね、そこまで大きな駅ではありませんので通過となります。まあ、元々はね、北千住駅もおそらくね、つくばエクスプレスへのね、お客さん流入を防ぐためにね、通過していたと思われますが、2015年の上野東京ライン開通によりましてね、時刻にある程度余裕、そしてね、よりお客さんのね、利便性を高める必要が出てきましたのでね、このね、北千住駅に泊まるようになったのかなと思われます。そして現在走っていますね、まさにこの場所では今から60年以上前、三河島という事故のがありました。三河島事故はね、貨物船が信号を盲信したことをきっかけにね、常磐線上下線の電車にもね、引かれ、多数のお客さんがね、引かれ亡くなり、そしてね、300名ほどのね、お客さんがね、怪我をされたというね、大変大きな事故がありました。これを機にね、現在でも使用されています自動列車停止装置 ATS がね、国鉄各線でね、早期に導入されることになりました。常磐線はね、もともと田端駅をね、支点としていましたがね、東海道方面からのね、貨物列車が直通できるように、ね、4月駅を日暮里に変更、大きなルート変更を行いました。なのでね、三河島からの日暮里はね、このような大きなカーブをね、描いているのです。もともとはね、先ほど下に行った田端方面がね、元来の常磐線のルートなのです。さあ、電車はね、日暮里駅に到着です。常磐線の正式な区間は日暮里から水戸経由で岩沼というところまでですのでね、この日暮里駅で正式な、ね、常磐線はね、終点となります。ですが、この先この電車はまだまだね、道後本線、さらには東海道本線に直通して品川駅まで運転されることになります。なおね、特別快速としての運転もね、この駅で終わりとなります。なお、日暮里駅常磐線の電車はね、基本的に特急電車を除き全ての列車が止まりますが、県営東北線の、ね、快速電車は通過します。私のね、一考えですけど、おそらくね、京成スカイライン内のね、空港アクセス利用者のね、流入を防ぐという目的があるのではないかなと思います。以前の常磐線快速、特別快速とね、同じような現象です。まもなく
辻浦駅から距離にして66キロ、所要時間58分。電車は上野駅に到着です。常磐線特別快速は首都圏の中でもかなり速い列車の一つでありましてね、その時速はね、69.7キロ。おそらくはね、現状においてはね、2024年5月時点ではね、首都圏で一番速い列車になるのではないかなと思われます。上野駅をね、電車は1分間というね、わずかな停車時間のうちに発車です。やはりね、土浦、牛久方面からね、首都圏のね、早くね、結ぶアクセス列車としてね、このようにね、停車時間の削減等をね、積極的に行っているのでしょう。まあ、もちろんね、安全に配慮した上でのね、範囲ではあります。御徒町駅の横でね、東北本線のね、上り本線に入りました。この上野東京ラインというのはですね、東京駅周辺の木回し線、そしてね、上野駅の留置線、両方を活用しましてね、2015年に開業した路線であります。秋葉原駅ではね、かなりの急勾配で乗れます。左はね、ちょっと新幹線が走ってますが、この高架橋はね、その新幹線のね、真上に来るんですね、二重高架と呼ばれる構造です。この勾配はね、34% 見るとね、国が定めるね、ギリギリのね、勾配の基準となっている関係で、機関車で牽引列車はね、入線することができません。そのような峠道のようにね、激しい勾配が、東京側とね、上野側、どちらにもあることから、この部分はね、神田峠とも呼ばれています。さあ、再びね、34% の勾配をね、下っていきます。あっちがね、先ほど日暮里駅に見かけ、またね、上野駅で先発していたね、県東線の快速電車になります。電車はね、東海道本線のね、東京駅9番線ホームに到着です。おそらく時刻的にはね、ちょっとサフィール踊り子のね、後発としてね、到着してるんじゃないかなと思います。サフィール踊り子はね、11時ちょうど発にね、東京駅発車。この電車はね、11時5分発の、品川駅の電車となっています。ここからはね、東海道本線に入ります。最後の一区間ではね、このように東海道新幹線と並走することができます。今回はね、ちょうどタイミングぴったりしてね、おそらくね、のぞみ号ではないかなと思われます。 L700S の車両ですね。さあ、電車はね、新橋駅に到着します。私は今回この後のね、予定の関係でこの新橋駅で降りることにしました。この後のね、様子につきましてはね、またね、この後別の動画でね、投稿させていきますのでね、そちらの動画もぜひご覧いただければなと思います。はい、ということでね、今回は首都圏でね、最も速い特別快速電車、普通列車、常磐線特別快速の紹介でございました。ご視聴ありがとうございました。